釣れないので、ここへやってきました。さあ、結構取れました。まあ、一人分のお吸い物ぐらいやったら大丈夫でしょう。さあ、砂抜きをね、どれぐらいかな ?1 時間半ぐらいやったのかな。で、今海水が、海水ちょっと入ってます。塩とかね、持ってきてないんで。で、水、どれぐらいかな。舐めてみればわかるけど。まだ濃いな。結構海の水ってしょっぱいんだよね。まだだね。さあ、久しぶりの焚き火。今日は直火でございます。
おー、すっげえ出汁出てる。これ美味しいの。うん、これ当たりだな。あんまり期待してなかったんだけどな。よし、OK、どうでしょう。どうでしょうか。バッチリじゃないのこれ。よし、よし、で、映ってるかな。どうかな。よいしょ。よし、いただきます。うわ、これはバッチリだね。こんなに出汁が出ると思わんかった。まあかなりいっぱい貝は入れてはあるけどな。うん、熱っ。なんかしじみのちっちゃいのを食べてるみたいな。でもしじみより美味しいな。あ、出汁がちゃんと出るんだね。いい、これはいい発見をした。温度上昇。温度上昇。太陽熱で太陽にこう真正面だったから温度が上昇して止まっちゃいました。高温注意です。今日の夕ご飯だねこれね。今4時半ぐらいかな。砂も全然もう綺麗に抜けてます。1時間半ぐらいだったと思うけど、砂抜き。